し積もったかな。いやでも寝雪になると嫌なのでスーパーメカニックが除雪をしてます。今日も積もるのかな、やだな。積もってほしくない。はい、ご正月で無事できました。直径40センチあります。いやいやいや、無事できてよかったよ。大丈夫か。はい、素晴らしい。イエーイ。はい、箱詰めします。これ東京に行くのかな。でちょっと運送中の事故も怖いのでかなり厳重に詰めたいと思います。何せでかい。感傷祭、新聞紙ですけど突っ込んでね地元の新聞、珍しい北国新聞です。はい、感傷祭だらけになったけど無事届くことを祈ってます。はい、ご正月ね、3組と2升1個準備できました。無事届きますように頼むよ。はい、つきたて餅作ってます。レア物をそーっと入れる、シワにならんようにペシッと。さあ、しょっ、ラストは裏返しにするな。ラスト、はい、うん。
で上に養生の板を乗せます。この蓋の跡がつくげな、この切れ目の跡がな、だから養生の板をつけます。しゃ、はい、NHK さん取材に来てます。様、はい、ご苦労様、ありがとうございました。はい、いい映像を楽しみにしてます。ありがとうございました。じゃあね、はい、お邪魔しました。今日からもちっこが来てくれました。イエーイ、たくさん売れよ。はい今日と明日は一人体制、ワンオペア、ダイヤル、ね、で明後日からのもう二人増員するから頑張ってね、はい、それまで突き立て売れよ、突き立てを、突き立て売ってください。よろぴく、イエーイ。先ほどね NHK のニュースでピッキング作業を撮ってって、もうすでにお昼のニュースで流れたみたいなんですけど、何人か映ったみたいです。よかったね、イエーイ。じゃあ頑張ってピッキングしてください。はい、はい、ライスセンターで超地味な作業してます。大豆の選別が間に合ってないんだよな。年明けに味噌の注文が結構あって、餅つきもやだけど、これも頑張ってます。見えるか、見える、うん、暗いけど、はい、見えとる。じじいには全く見えへんけど。若い目は見えるんや。ちょっと降ってきたかな。まあ積もるほどじゃないと思うけど、でもドキドキするよね。こっから積もってくれるとめっちゃ大変なことになるし。ガラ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 。ガラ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 、突き立てあります。ちょっとお昼は小休止かな。うん、うららさんにちょっと様子見に来ました。出てるかな。はい、林さん家の売り場です。衣装がまだ残ってるけど、突き立てがあと1枚5本か。取るよ。市役所にちょっと用事あってきました。消防団の用事です。年末いろいろあるし。はい、だんだんと荷物が増えてきています。棚が足りなくなるんよね、最後は。まあなんとか載せるんだけど、あとはスーパー用とかね、フードカナダの納品とか。お、こっちのバックヤードはだいぶ減っとるけど、まだまだあるぞ。一生がさね、どうするんやね。頑張って売りたいと思います。ということで、明日雪降るのかな、今日ストーブ点火かなって。うちの女性陣はつけた方がいいって言ってたので、女の勘を信じて今晩つけたいと思います。イエーイ。